ナラ枯れと里山広葉樹の管理活用というテーマです。ある本から引用させていただきます。視野を広くして里山管理の維持方法を考えるということです。例えば奈良1本の木を例えますと、枝葉から幹まで全てカスケード利用、全て使うというふうな意識、全てお金に変えるという意識づけが必要だというふうなことです。山の管理大切です。応援よろしくお願いします。